はまだ残ってるからカニと三つ葉だけ買ってくればいい。昨夜は秋らしいと思ってグリーンピースご飯を作った。そしたらお兄ちゃんに給食みたいだって言われたので、今夜はカニ雑炊を作ることにした。給食でそんなの食べたことないから、お父さんも喜んでくれるだろうし、お兄ちゃんもびっくりしないだろうな。私はえばってたり意地悪だったりするお兄ちゃんと少しでも仲良くなろうとしてるのに、そんなお兄ちゃんにもちょっとはいいところがあることも分かってきたのに、けどお兄ちゃんの方は相変わらず不愛想だったり不機嫌だったり。小日向さん。え、宮内くん。俺が持つよ。ありがとう。実行委員なんてただの雑用係だよな。うん。やってられなくない？え？いや、そんなことないけど。宮内くんのクラスお化け屋敷やるんでしょ？たまきちゃんから聞いた。ああ。楽しそうだね。うちのクラスは地味な展示発表だから。チンプだよ。宮内くん、誰か呼んだりするの？友達とか。別に。そう。私はね、お兄ちゃん誘ってみようと思って。でも私のお兄ちゃんってお休みが不定期だから、文化祭の日は空いてないかもしれないんだよね。小日向さんがブラコンだっていう噂本当なんだな。ね、違うよ、ブラコンなんかじゃないったら。もう。誰に聞いたの？別に。別にじゃなくって。玉木たちが話してたのが聞こえたんだ。もう、玉木ちゃんや双葉ちゃんは面白がってからかうけどさ、お兄ちゃんと一緒に映画行ったり買い物行ったりってそんなにおかしいことかな？そりゃ私お兄ちゃんのことは好きだけど。ほっとけよ噂なんて。気にすんなってこと。そう、俺の方はといえばその通り何にも変わっておらず、時間が経つにつれて罪悪感は希薄になり、また俺は開き直るわけじゃないか。最近ふと考える。妹で抜くってことはそんなにおかしいことなんだろうか。妹妹妹。えっ、成長しないっつうかなんつうか。いやいや、妹という存在への同型は僕の生涯のテーマですからね。小四郎さん、俺に同意を求めるなよとか言って、こないだの日曜、なのかちゃんと歩いてたでしょ。それはどういう。いや、いいわよね、妹とデート。私も可愛い弟連れて歩きたいわよ。あ、そう。でも休日に兄貴とデートってのも寂しい青春ではあるよね。彼氏とかいないのかな。あんな乳臭い奴に男なんかできねえって。そう思ってるのは兄貴だけだったりして。
男か。お兄ちゃんなんて。懐いてんのも今のうちか。へえ、そうなんだ。うん、だからね、お兄ちゃんは佐伯だけど、私は小日向なの。変わってるでしょ、兄弟で名字が違うって。宮内くんは兄弟いる？姉が一人。お姉ちゃんか、いいな。いくつ違いなの？二つ上。へえ、高校生か、いいな、年が近くて。私とお兄ちゃんは12歳も離れてて。それでね、それでお兄ちゃんいつもブスッとしててね。あ、お兄ちゃん。お兄ちゃん。こんばんは。1年4組の宮内と言います。文化祭の準備で遅くなったから送ってもらったの。それじゃあ俺これで。うん、ありがとね。お兄ちゃんもちゃんと挨拶くらいしなきゃ。失礼です。痛い。お兄ちゃん痛い痛い。もう、ちょっと、お兄ちゃん何なのよ。何が文化祭の準備だ。え、男と付き合うなんて10年早いんだよ。ちゃんと自分の行動に責任持てる年になるまでそんなこと許さんからな。何勘違いしてるの。宮内くんは親切に送ってくれただけじゃない。親切に、バカか。どんな下心があるかもわからないだろうが。ちった考えろよ。そんないやらしい考え方するのはお兄ちゃんだけでしょ。ボゲ、お前は警戒心が足りなすぎんだよ。そんなことないったら。ある。なんでお兄ちゃんにそんなことわかるのよ。お前は可愛いから。いや、これは俺がそう思ってるとかじゃなくて、あくまで客観的に見た場合というか、兄貴としてはだな、妹のことを心配するのは当然の務めであるし、これは俺の意見というよりは親父の意見であり、家族の相違というべきか。おい、どうした。玄関先で騒いでちゃう。緊張迷惑だぞ。おい、なのか。何があったんだ。知るかよ。びっくりした。はあ、何なのよ。ダメじゃないか、兄弟仲良くしないと。せえ、好きで兄貴になったんじゃねえ。こうしろ。7日なら先に出たぞ。そうか。ほれ。
ちょっと当てつけっぽかったかな。でもいいんだ。夕べのお兄ちゃんすごく意地悪だったし、可愛いだって。変なの。嘘、痴漢？もうやだやだやだ、気持ち悪い。やだ、最低じゃん。お兄ちゃんは守ってくれなかったの？別にいつも一緒にいるわけじゃないもん。罪悪感の次は嫉妬かよ。ただいま。おかえり。ご飯できてるよ。うん。お兄ちゃん遅いね。うん？そうか？そうでもないか。こんなもんだよね。そうよ、私怒ってるんだから。お兄ちゃんっていっつもえばった言い方するんだから。お前は可愛いくん。びっくりしただけだもん。お兄ちゃんの口からあんな言葉が出てくるなんて思わなかったから。それだけなんだから。明日は仲直りしてあげようかな。お兄ちゃん先に行っちゃったの？少しくらい待っててくれても。小日向さん。宮内くん。俺のクラスのチケットできたんだけど。うん、ありがとう。お兄さんとでも来て。
お兄ちゃんなんて絶対呼ばないんだから。あの企画書ならいけるよ、今度のイベント。うん、幸四郎のまとめてくれたデータもあるしね。あれなら所長も納得するよ。うん、テンション低っ。うん、ああ、今日は一緒に行くぞ。え？いい、先に行く。あのな、くだらないこと気にしていつまでも避けてんじゃねえぞ。避けてるのはお兄ちゃんの方でしょ？夕べだって遅かったし。あ？そんなの私気にしてないけど。何よ、お兄ちゃんなんてちょっと私より年上だからっていつも威張ってさ、上から押さえつけるみたいな言い方してさ。私、お兄ちゃんなんか全然好きじゃないんだから。いいよ、好きじゃなくて。この間はちょっときつく言い過ぎたと思ってる。悪かった。ただ、男と付き合うなとは言わないから、あんまり帰りが遅くなったり、嘘ついたりしちゃダメだ。私嘘なんかついてない。上がってるって。そうじゃなくて、これから先のこと、あんま心配かけさすなってことだ。本当に心配なんかしてるのかな。ったく、お前のせいで電車逃しちゃっただろうが。お兄ちゃんのお説教のせいでしょ。お前に何かあったら保護者が責任問われんだよ。子供扱いしないで。子供だよ、子供。そんなことない。いっそこのまま。
小さなポットには大好きな気持ちゆらゆらと、いい香り乗せていつも待っていた、この時を温めて、二人だからわかることを言葉じゃなくて、微笑むだけ願うだけ、静かな空へ、明日もまた会えるよね、静かな空で。どうもすみません、いつもはでかい彼氏がいたんで手を出せなかったんですが、一人で寂しそうだったんで慰めようと触ってしまいました。地獄へ落ちろ。